高校生ですかね。一番は7時までに体育館行って、7時から8時かぐらいまで朝練習して、学校は終わって4時から練習開始で、8時ぐらいまで全体的に練習して、8時から個人練習。ほとんどなかったっすね。もう年に本当に数え切れるぐらいしかなくて、寮の自分の部屋が好きで DVD をもう沖縄から持ってきたり、こっちで買ったやつを自分のテレビ流して、もう本当にのんびりしながらそれを見るっていう。本当に休みがなかったんで、まあ、一年中本当にスイッチ入れてる状態ですよね。気持ちが抜ける時間も余裕もなかったです。逆に頑張ってた方だとは思うんですけど、やっぱり自分よりも周りはみんなもっと頑張ってたので、もうちょっと頑張っててほしいなっていう思いは今伝えたいです。